ふーちゃんおいで。怖いか。ご飯食べよう。いないよ誰も。来たかな。いいよ食べて。
まだ食べたいの？じゃあもう設置するか、今日は。今日はもうちょっと無理だ。あ、開けちゃった。開けちゃったよ。みんなで食べて。今日はちょっと精神的に落ち着かない。だってさ、もしさ、裏で作業してたら気づかなかったんだよ。ヒーターつけっぱなしっていうのはダメだね、絶対に。延長コードだよね。延長コード？コンセント自体。延長コードですよ。まだ木の棒がなくなった。これをどこにやったか。なんかまっすぐじゃなくてね。なくていいな。なんでそんな泣くの？中ちゃんご飯食べた？後で来れる？
ご飯食べた？まだ食べてない？ちょっとここ置いとこうか。でもやめといた方がいいか。もし来れんだったら後で来な。分かった？大丈夫だからね。後で上来なね。ご飯あるよ。分かった？うん。じゃあね。後で来てね。